1995年製造開始、古い国鉄型特急を置き換え、時速160キロを出すという化け物車両、特急サンダーバードで活躍し北陸を走った。現在では区間が縮小されるも活躍を続ける。JR 西日本681系電車。2002年製造開始、京成の標準的な通勤車両として大量に製造。子会社にも派生型車両をいくつか持ち、京成の顔として活躍する。レート的には現在最強で、その強さはおそらくロシア50個分の強さだろう。京成3000型電車。1985年製造開始、国鉄が東海道産業新幹線向けに0系の次世代車両として投入された新幹線電車。その形状からサメと呼ばれ親しまれた。国鉄新幹線100系電車。1958年製造開始、それまで使用されていた旧型国電を淘汰するために東海道本線などに向けて大量投入され、準旧型電車として運用された。この車両の顔は国鉄の近郊型の顔として定着し、様々な車両が存在する。国鉄153系電車。1963年製造開始、先ほどの153系の山岳路線向けとして製造された、日本の直流区間の急行型として大々的に運用された。派生車もいくつか存在し、直流系列急行はこの車両に勝るものなし。国鉄165系電車。1998年製造。通称はサンライズエクスプレス、走るホテルとして現在でも親しまれ、現在唯一残る定期寝台特急、東京高松間及び出雲市間を駆け抜ける。JR 西日本285系電車。1964年製造開始、日本初の新幹線にして世界初の高速鉄道用車両である。何度も改良が加えられ38形態も存在する。国鉄新幹線0系電車。2000年より登場、JR 西日本が先ほどの100系新幹線を改造した車両、単線性化され小玉用0系の置き換えのために改造された。帯の色はフレッシュグリーンに変更された。JR 西日本新幹線100系電車。
キュラス青岩のインチキ力学コーナー。どうも、カルキュラス青岩や。今回は、微細構造定数について解説するわ。こいつは電磁相互作用の強さを表す無次元量や、この定数を導入したアーノルド・ゾンマーフェルトにちなんでゾンマーフェルト定数とも呼ばれるんやぜ。原子の微細構造を記述する上では欠かせない定数で、量子電磁力学の基盤となる。基本派ギリシャ文字のアルファで表され、具体的な数値は、7.297の10のマイナス3乗や。これはどのように導出されるかというと、4パイイプシロン h バー c 分の E2 乗で、スペクトルの微細構造の解析などから得られた。イプシロンは真空誘電率、h バーは換算プランク定数、c は交差、今日俺の奥さんがオムライス作ってくれるんやった。はよ帰らんと冷めてしまうわ。今日も帰るわ、ほんじゃあね。